着いた。荷物あると、やっぱ疲れるね。いや、こりゃ、朝露っていうか昨日雨降ったんだっけか、そういえば。疲れねえな、いや。よいしょ。いいね、このふかふか具合。よし、ここベースにしよう。
ただきます。さて、もう腹はいっぱいなんだよな。さてと、ウイスキーのつまみだな。熱くなる。これいけんのかな。お、ケーキみたいな、お菓子みたいな。ごちそうさまでした。